使えないジジイは末席。歩けなくなったんならさっさと会社も辞めればいいのに。所属する会社で30年間営業をやっていた俺。とある事故がきっかけで足が不自由になり、杖を手放せなくなってしまった俺を女課長が見下してきた。ずっといられても周りがいい迷惑よ。それは確かにそうかもしれないが、それにしてもあんまりな言いようである。さてどうしたものかと思っていると、そこへとある女性が現れて。俺の名前は藤原直人。インテリアメーカーで営業マンとして働いていた男だ。新卒からずっと営業部で頑張っていたのだが、数年前、仕事中に交通事故に遭って片足をやられてしまった。膝の曲げ伸ばしが不自由になったのだ。それ以来、杖なしでは歩くこともままならなくなり、少々不便な生活を強いられている。リハビリも必死にやったのだが、結局元の通りに歩くという夢は叶わなかった。もう各地を回ってお客さんと顔を合わせに行くこともできなくなり、事務所でのデスクワークが中心となった。事故が起きたのは今からだいたい2年前のことだ。支社にいた俺はあの日、いつも通り社用車で客先に向かっていた。確かこの先を右だったよな。空は綺麗な秋晴れで、暑くも寒くもない過ごしやすい気温。大きな国道だが、時間の関係か混雑はしていなかった。しかし道の先にある交差点は少し見晴らしが悪い。スピーカーから聞こえる軽快な音楽を楽しみながら、俺は右折レーンに入った。おっと、歩行者だ。ん？交差点に差し掛かって安全確認をしていると、赤信号で止まるべき方向の車線に猛スピードで走るトラックが見えた。おいおい、止まるよな。そのトラックはなかなか減速する様子が見られず、おまけにかなりフラフラ走っていた。歩行者がまだ渡っているし、後ろは俺と同じ右折待ちの車に詰められている。嘘だろ。トラックは止まることなく停止線を越え、俺が乗った営業車に突っ込む。何とも表現しがたい回転をしながら、俺が乗った車は吹っ飛ばされた。運転席に直撃しなかったことが不幸中の幸いだった。数秒か、数分か、記憶が飛んだ気がした。見ると車体が歪み、フロントガラスには無数の亀裂が入っている。エアバッグが起動しているため、想像を超えた衝撃だったのであろう。シートベルトを外し、変形したためにきしむドアをこじ開けて外に這い出た。交差点は大混乱に陥っている。ぶつかってきたトラックは数本の街路樹をなぎ倒してコンビニの駐車場で停止していた。向こうの人は無事か？持病か何かで意識がなくなって暴走したのだとしたら、向こうの運転手も大変だ。そう思って道路を渡ろうとしたのだが、数歩も歩かないうちに転んでしまった。とっさに手を出したのだが、アスファルトに額をぶつけてしまった。打った場所から生温かい感触が顎の方に垂れていく。しかし、その痛みや不快感よりも力が入らない足の方が気がかりである。踏ん張れない?何事かと痛む右足を見ると、まるで
まっすぐに伸びたただの棒のようであった。痛みを耐えて立ち上がろうとするも、膝が曲がらない。頑張って無理やり曲げようとしても、自分の体重を支えられないであろうことは想像に難くなかった。大丈夫ですか？立てないことを悔やんでいた俺のもとへ、トラックの運転手が駆け寄ってきた。右目の上と右の脇腹を怪我している様子だったが、どうやら走れるくらいには無事らしい。それなら一安心だ。そう思った途端、視界がぐるぐると回り始めた。今、救急車呼びますから。彼の呼びかけも虚しく、俺のまぶたは次第に落ちていく。最初は意識をつなぎ止めようとしたが、いっそのこと眠ってしまった方が楽だと気づき、俺は抵抗をやめたのだった。次に目が覚めた俺が最初に見たのは、全く見知らぬ真っ白な天井だった。目を動かすと、カーテンやよくわからない機械、そして点滴が視界に映る。病院か？ふと脳裏に事故の光景がよみがえった。しかし、あんなものは悪い夢か何かに違いないだろうと思い、体を動かそうと試みた。首も左右の腕も左足も意のままに動く。ダメだこりゃ。対して右足だけはどうにもこうにも動かない。より正確に言うと、膝を曲げることができない。付け根から上げようとすればなんとかなるが、無理に動かすことについて底知れぬ怖さがあってためらってしまう。お目覚めですか、藤原さん。一人でうめいていると、カーテンをかき分けて白衣の男性が現れた。私、藤原さんの担当をさせていただいております。医師の佐藤と申します。どうも。ぶっきらぼうな挨拶を返すと、佐藤先生は少し暗い顔になった。彼は数秒何も言わず、俺の動かない右足を見た。私の足はどうなんです？どれくらいで治りますか？また営業車を走らせて動き回れるようになるのは何日ぐらい先のことなんですか？すぐには難しいでしょう。リハビリを頑張りましょう。私もお手伝いしますので。先生のためと語気でなんとなく察してしまった。俺の足はもう元には戻らないんだろうな。もう自由に駆け回ることは不可能なんだなと。不思議と悲しみやトラック運転手への怒りはなかった。ただただあっけなく感じていた。30年弱の営業マン生活が突如として終わったことを、頭では分かっていても精神的には微塵ほども実感できなかったからだ。ねえ、いつ車に乗れるようになりますか？全国を飛び回れるようになりますか？藤原さん、無理だと分かっているのに、俺は佐藤先生に同じことを問い続けた。肯定してほしかった。医療の達人たる彼に、また営業マンができますよと言ってほしかったのだ。だが、彼はそう言わない。希望を持たせることと嘘をつかないことは、この場においては矛盾する。医者として無責任なことは言えないのだろう。そこで初めて俺は涙を流した。事故の原因はトラック運転手の居眠り運転であった。持病による意識喪失や服薬による眠気なんかの副作用ではないようだ。彼が勤める運送会社の労働環境が極めて劣悪であり、まともに睡眠が取れていなかったのだ。
事故の日の前夜もほとんど寝ておらず、しかも12連勤目であったようだ。本当に申し訳ございませんでした。わざわざ菓子折りを持って見舞いに来てくれた運転手は、車椅子に座る俺に土下座をした。頭を上げてください。今回の件に関してはあなたも被害者だ。悪いのは向こうの会社であるため、俺には彼を責めることはできない。それにいくら謝られようが、いくらお金をもらおうが、俺の足が動くようになるわけではない。俺は残りの人生、この生涯と付き合い続ける。そのことに変わりはないのだ。ではリハビリの時間ですから、私はこれにて失礼します。私にできることがあったら何でもおっしゃってください。少しでも責任を。頭を上げろと言ったのに、彼はそんなことを言いながらまた頭を下げた。じゃあリハビリテーション室まで車椅子を押していただけますか。慣れない操作で腕が筋肉痛になっちゃいましてね。はい、お任せください。頼んで押してもらったはいいものの、お互い何を話せばいいのかわからず、終始無言のまま目的地へ。午後から警察署に行く用事があるというので、トラック運転手の彼とはその場で別れた。俺は俺でいつも通りリハビリに勤しむ。右足をついては転び、腕と左足の力で立ち上がる。それを嫌になるほど繰り返しながら、俺はため息をついた。リハビリ生活を続けた結果、補助用の杖があればなんとか歩けるというレベルに至った。しかし以前のように外でバリバリ働くことはもうできない。かといって無職になるというのも諦めたようで嫌なので、同じ会社の総務部に行けという指示に素直に従った。それと同時に、とある理由から俺は支社から本社へと移動することが決まったのだった。本社の総務部で働き始めてしばらくした頃、支社勤務の三浦京子さんから連絡が入った。三浦さんは支社で俺の業務を引き継ぎ、30歳で営業第一課の課長を務める女性だ。どうやら本社の視察に来たいらしい。本社と支社の関わりが少ないことが課題になっていたし、ちょうどいい機会だ。そう思って申し出を承諾。彼女は今日本社に来る。案内係として面識がある俺が名乗り出た。おっと、ちょうど三浦課長が到着したようだ。お疲れ様です。本社へようこそ。杖をつきながら事務所入り口まで歩いて彼女を迎えた。どうも。早速ですが案内をお願いします。私も暇じゃないので。温かく迎えようと思っていたのだが、彼女は少し冷たい態度で言った。最近の人はドライだなんて話を聞いたことがあるが、こういうことなのだろうか。いや、しかし前とは少し印象が違うな。わかりました、ご案内しますね。まずは今いる事務所の案内だ。振り返って左手で各島を示す。右手は杖に置いたままである。こちらが総務です。移動後私はここで仕事をしてます。別のところにいることもありますが、何かあれば気軽に声をかけてください。俺がそう言っても三浦課長は愛想笑いすらしない。何かをさらさらとメモするばかりである。俺の方からフランクに接したいと思っているのだが、骨折り損だろうか。その奥が経理で
向こうの窓際が開発部です。続いて細かいことを説明すると、三浦課長はパタンと帳面を閉じてスタスタ歩き始めた。三浦課長？何も言わずに進む彼女。後を追いかけながら見ていると、どうやら各部長に挨拶をしに行ったらしい。それならそうと言ってくれればいいのに。内心でそう嘆いた。こちらが専務、その奥が社長のお部屋です。三浦課長が視察にいらっしゃる話は通ってますので。そうですか。視線は一瞬たりとも合わなかったが、やっと返事をしてくれた。三浦課長はまた見向きもせずに専務室へ。数分で出てきたかと思うと、今度は給湯室に入って中でコーヒーを入れていた人らに挨拶を始めた。社長室は不在という表示があるのを見てスルーした。三浦課長は俺が足を引きずって歩くのを待つことなく、次から次へと進んでいってしまう。最初に言った通り忙しいのだろうな。次は開発室になります。工場の上にありますので参りましょうか。あれ？三浦課長は説明の途中でもう歩き出していた。ヒールをカツカツ鳴らしながら階段を上っている。俺はエレベーターを使う必要があるので回り道をしないといけない。あの、まだですか？開発室に着くと、三浦課長はイライラした様子で腕を組んで待っていた。すいませんね、足がこれなもんですから。はにかみながら謝ると、彼女は俺の杖を見てため息をつき、ふっといった様子で目をそらした。ポケットからメモ帳とペンを取り出しているのは、早く説明しろという催促の合図だろう。ここではインテリアのデザインや企画、ハンドメイドでの試作から量産の検討までを行っています。技術的なことは俺も詳しくはわからないし、口頭で説明されても理解が難しいだろう。そう思い、事前に技術課の課長に話を通してある。どうぞ中へ。あ、入り口でスリッパに履き替えてくださいね。はい。彼女はまた冷たく返事をし、開発室の中へ。話は聞いてくれているのだが、なんだか嫌われているような気がするな。つまりこういう流れで開発が進むわけですね。なるほど、よくわかりました。技術課長の話には食いつくように相槌を打つ三浦課長。明るく元気のある声色であり、俺が話す時とは桁違いにご機嫌な様子だ。それを見て俺は少し不安になった。何か彼女が嫌な気分になることをしてしまったのだろうか。最後の案内が終わって応接室に向かっていた時、珍しく三浦課長の方から声がかかった。藤原さんはどうして本社に来たんですか？理由はまあこの足ですかね。本当はまた営業マンをやりたいんですけど、もう車も運転できませんし。愛も変わらず相槌はなく、廊下には杖をつく音とヒールの音だけが響く。死者の人たちは寂しがってましたよ。移動しないで残ればよかったんじゃないですか？五感からして純粋な疑問というわけではなさそうだ。ひねくれすぎかもしれないが、裏を返せば藤原ごときが本社勤務などおこがましいだろうという意図があるのではないかと感じてしまう。まあ移動は当時の上が決めたことですからね。そう言葉濁すも、三浦課長の顔は晴れない。彼女はどうやら本社勤務というものを崇拝しているようだ。俺は支社でも本社でもやることは変わらないと思っているのだが、
彼女はそうでもない様子である。大きな仕事に携わることや出世に関しては本社勤務が必須だと考えているのだ。それは彼女だけに限らない。少なからず三浦課長と同じように考えている社員もいると聞いたことがある。田舎でのんびりやってればよかったのに、なんであなたが本社に異動なのよ。さあ、なんででしょうね。三浦課長はぐちぐちと文句を言いながら俺の数歩先を歩いている。距離は開く一方だ。本社の方も大変ですね。足を引っ張る人がいると。うまい謝礼を言ったつもりなのか、彼女は後ろ歩きで俺の足を見てニヤニヤしながら言った。もう言われ慣れてしまっているし、俺は気にせず聞き流し続ける。だって意味わからなくないですか。もう何もできないあなたが本社で、私が田舎の使者だなんて。彼女の遠回しな嫌味をスルーしていると、次第にストレートな悪口になってきた。最悪な空気感のまま応接室に到着した。応接室の扉を開けて入ってもらうと、彼女は真っ先に上座に腰掛けた。足を組んで体重を背もたれに預けている。使えないジジイは末席、歩けなくなったならさっさと会社も辞めればいいのに。ずっと居座られても周りがいい迷惑よ。閉じた空間に入った途端、彼女は笑いながら俺を罵った。そういう気持ちで今まで嫌味を言ってきていたのだろう。確かにその通りかもしれませんね。俺がまた気にせず笑って返すと、三浦課長は眉間にシワを寄せた。何を言ってもへこまない存在に不快感を抱いたのだろう。言われた通り、俺は一番端っこの末席に着く。そこへ数回のノックが聞こえた。失礼いたします。そんな言葉とともにドアが開き、一人の女性が入ってきた。その手にはお盆と2杯のお茶がある。彼女の名前は藤原すみれ。秘書課の課長であり社長秘書を務めている。社内広報誌の表紙に抜擢されることが多く、本社支社問わずちょっとした有名人だ。無論三浦課長もその顔や名前は知っているだろう。え、社長秘書のあなたがどうして我々にお茶出しを。彼女を見た三浦課長は目を見開いて質問するが、聞かれた本人は大慌てで、それどころではなさそうだ。お父さん、どうしてそこに座ってるの。もしかして足の具合が悪くなっちゃった。彼女はお茶出しを放棄して俺の足を心配した。無造作に置かれたお盆の上のお茶はこぼれてはいないものの波打っている。いやいや、そういうわけじゃないよ。確かにいつもより多く歩いたから疲れちゃったけど、お茶をくれるかい。なんだ、びっくりした。説明によって彼女は落ち着きを取り戻し、お盆を持って上座へ。お見苦しいところをお見せしてしまい大変申し訳ございませんでした。いえ、もしかして社長秘書さんと藤原さんは親子なのですか。先ほどの会話から意外なつながりを察したのか、彼女は社長秘書にそう聞いた。ええ、この藤原すみれは俺の一人娘だ。知っている人は知っているだろうが、たまたま同じ名字なんだと認識している人もいるようだ。その一例が三浦課長だな。つい先日社長が交代になり、今は父が社長を務めておりまして、私は僭越ながらその秘書を担当しております。身内の秘書というのはなんだか恥ずかしいのですが。え、
社長が交代？三浦課長はすみれの言葉を聞いて口をパクパクしている。あら、支社の方にも連絡が行っているはずでは？もしかして行き違いだったでしょうか？三浦課長は顔を真っ青にし、組んでいた足はいつの間にか正している。てっきりもう知っているものと思っていたから言わなかったのだが、そうか、知らなかったのか。自分が散々嫌味と罵声を浴びせた相手が本社の社長を務める人間だった。それはそれは衝撃的だっただろう。三浦課長には父がお世話になったようで、秘書以前に娘としてお礼を言わせてください。足の不自由な人に対してあの態度、本当に自分本位な方なんですね。私が入室する前の会話も聞こえてしまいました。すみれはまっすぐな冷たい目線を三浦課長に向けている。あんた、自分が誰に何言ったか分かってんの？突然声のトーンを落とし、三浦課長に詰め寄る。あまりの豹変ぶりに驚いたのか、課長は座ったまま椅子ごと後ずさりした。やめなさい、すみれ。俺がいさめると、すみれはすぐに元に戻った。嫌な雰囲気の中、俺は三浦課長に対して口を開いた。三浦課長は私に思うことがあるのでしょ。突然の異動で引き継ぎの十分ではない中、たくさんの苦労をかけたと思います。その点は本当に申し訳ない。怒鳴るなどはせず、彼女を諭すように声をかけた。そんな俺に彼女は唖然としている。死者からはね、あなたがよくやってくれているっていう話がたくさん来てるんですよ。私が？うなずくと、彼女は少しうつむいた。やがて視線を上げたかと思うと、ボソボソと語り始めた。死者で、私はよくあなたと比較されていました。嫌がらせを受けているわけではない。優劣を理由に何か言われているわけでもない。しかし、藤原直人の仕事を引き継いだ人間として期待されることが辛く、プレッシャーになっていたのだという。みんな、藤原さんじゃないんだから、できなくても仕方ないと、そう言うんです。あまりこのような言い方は好かないのだが、俺には30年の経験がある。全く同じ仕事か、またはプラスアルファをやれというのは無理があるだろう。それを周りの人も分かっていたから、彼女が語ったような言葉を励ましの意味でかけたのだろう。しかし三浦課長にはそれが重荷になっていたのだ。何をやっても前任者である藤原さんを追い越せないし、そもそも追いつけない。それが恐ろしくて、期待に応えられない恐怖と嫉妬に苛まれていた。そんな自分には居場所がないのだと感じていた。それゆえに俺に対して強く当たってしまったのだと、彼女は目を赤くして語った。しかも藤原さんの移動を惜しむ声まで聞こえてきて、そのために私は俺を褒める声が聞こえるたびに、三浦京子は仕事ができないやつだと、そう言われているように感じていたという。周りからの影響だけじゃありません。あなたが残した仕事を、内容を見るたびに、私にやりきれるのか、不安で不安で仕方なくて。彼女は、外からも中からも潰されそうだったのだ。支社の売り上げを本社と遜色ないほどにまで伸ばした藤原さんの後釜が私に務まるのかと、そんな風に悩む日々でした。涙を流しながら告白した三浦課長。
少し沈黙の時間が続いた後で、俺は口を開いた。私と三浦課長じゃ求められることが違う。私の影ばかり追いかけてもうまくはいかないと思いますよ。俺はもともと新規顧客の獲得と社員の教育を目標に、先代社長から勅命を受けていた。それが叶ったから、俺は支社を三浦課長たちに預けて本社へ移動することが命じられた。俺は営業マンとして駆け回るのが好きで渋っていたが、そのタイミングであの事故が起きた。右足が不自由になり、観念して移動を受け入れたのだった。支社は田舎だから、これから新規顧客を獲得するにしても、対象が少なくて難しい。あなたにお願いしたいのは、維持とクオリティの向上です。あなたらしい視点で、顧客満足度を上げてほしいんですよ。そう告げると、三浦課長は今までに一度も見たことがない柔らかい顔をしていた。まあ、このことには自分で気づいてほしかったんですけどね。拝命いたしました。三浦課長は涙ながらに何度もうなずき、そう宣言してくれた。しかしすみれはそれでも三浦課長に食ってかかった。許す気にはならなかったようだ。いい話にしようとしたって、そんなの許しませんよ。先ほどの父への態度で、あなたの人間性というものが、よーく、わかりましたからね。すみれは、俺の身に起きたことと、苦労を三浦課長に話した。あの事故は、一歩間違えたら、命に関わっていました。その後のリハビリも、大変だったんですよ。なんだったら、今でも時間のある時に通ってます。足が動かなくても、本心では営業マンをやりたかったこと、その思いを必死にこらえて、支社をみんなに任せたこと、そして、だから、そんな父の苦労を踏みにじるような発言は、許せません。すみれ。彼女の怒りの言葉を聞いて、三浦課長はまたうつむいてしまった。すみれと目を合わせるのが怖いのか、彼女はそのまま口を開く。申し訳ございません。本当に申し訳ございません。私の考えが甘かったばっかりに。いいんですよ、三浦課長。藤原社長。彼女は恐る恐る顔を上げた。私のせいでみんなに迷惑がかかっていることは私自身よくわかっていますよ。そう言うと二人は首を横に振った。しかし俺はそのまま話を続ける。人混みを歩けば邪魔になるし、急いでいる人はそんなにゆっくり歩かないでほしいと思うのは当たり前です。狭い店内は気を使いますし、まあそれも世の中は体が不自由ではない人に合わせて作られているのだから仕方がないことなんですよ。そう言うと二人とも言葉を失った。彼女らの様子を見た俺はあえて明るく、この話は終わりにしようと告げた。三浦課長に別の仕事の話を振り、それ以降は仕事の話しかしなかった。後日、三浦課長から丁寧すぎる謝罪の文書が届いた。わざわざ長い文章を便箋に手書きしたものを、これまたわざわざ封筒に入れて封をしてくれている。封筒の中をよく見ると、便箋とともに一つの提案書が封入されていた。健康な人も体の不自由な人も共に楽しめる。ユニバーサルデザインを採用したカフェ。自社のインテリアを使用し、カフェとインテリア店を融合させた店舗の企画であった。イメージ図が別途メールで送られてきた。
歩行に難がある人のための高低差のないデザイン、デザイン性と機能性を両立した手すりの設置、座りやすい椅子の開発も提案されている。手や腕が不自由な人でも使えるような食器を揃え、各々のハンデに応じて選べるようにする。また本社がある都会では広い店舗を作るのは地下などの問題で難しいため、支社周辺での実施を想定しているとのこと。大変素晴らしい提案だ。俺は思わず支社の三浦課長に電話をかけてしまった。藤原社長より私らしくとのお話をいただいたので、お送りした企画書の通り考えてみた次第です。ええ、本当に面白い企画だと思います。ぜひやってみましょう。どうやら彼女はあの視察の日からいろいろと考えてくれたようだ。どんな人でも不自由なく共生するためにはどうすればいいのかという課題を提起したいと思いまして、その一つの取り組みとして打ち出されたのがこの企画案だ。簡単した俺は会社としてこの事業を絶対に成功させたいと思った。社長としてできる限り最大の尽力をしよう。それからしばらくして例のカフェは現実のものになってきた。三浦課長を筆頭にしてバリアフリーの内装が出来上がっていく。彼女はしっかりとした調査を体の不自由な人向けの施設に赴いて行っていた。想像や配慮ではなく、現実的に当事者がどんなところにストレスを感じているのかを徹底的に洗い出したのだ。こうやって出来上がっていった内装は、確かに俺もストレスなく歩けるものになっている。しかし、まだ三浦課長は満足していないようだ。おや、外出ですか？時間があったので、スミレに車を出してもらってカフェを見に行くと、営業車に乗り込もうとする三浦課長に会った。ええ、これから福祉系の大学に行って先生のお話を伺いに。なるほど、それはいい。このフットワークの軽さはさすが営業課長といったところだ。それに各所への宣伝も彼女が率先してやっている。いってらっしゃい。いい話が聞けるといいね。俺の横を歩いていたスミレがそう声をかける。うん、行ってくるね。いい土産話持って帰ってくるからね。あんなに険悪な感じだったのに、彼女らはいつの間にか仲良くなっていた。休日には一緒に出かけるなどするほどだ。またしばらく経って、あのカフェの事業は大成功を収めた。 SNS でもそれなりに話題になったし、会社の主軸であるインテリアの売り上げも爆増した。彼女がプレッシャーを感じていたという藤原直人の影など、この事業一つでとっくに超えてしまっているのではないだろうか。うっすらとそんな風に思っていたある日、俺に連絡が入った。カフェの社会的な活動が自治体から評価され表彰したいという旨のメールだ。もちろんありがたく賞をいただくことにした。これをきっかけにさらに会社が盛り上がってくれれば嬉しい。それにこの受賞はカフェを企画した彼女を強く肯定することにもつながる。というわけで、それとは別に社内でも表彰式を行うこととします。週1回の全体朝礼で俺はそう宣言した。表彰状を受け取るのはもちろん三浦課長だ。この盛り上がりは彼女が必死に頑張ってくれたおかげだからな。支社の事務所で簡単な表彰式を行った。社長である俺が賞状を読み上げ、三浦課長に手渡す。周りからは大きな拍手が聞こえており、みんなから祝福を受けていた。
ありがとう、三浦課長。あなたのおかげでカフェは大成功ですよ。あなたの努力の結晶です。これからもどんどん盛り上げてくださいね。はい、お任せください。俺の言葉に元気よく返事をした彼女の顔は明るくすがすがしい。プレッシャーを感じている様子も劣等感も一切ない。自信と誇りに満ち溢れた爽やかな表情であった。事故から何年経っても、俺は杖を手放せていない。未だにちょくちょくリハビリに通ってはいるんだがな。佐藤先生、この右足、本当にどうにかなるんですか？当時から打って変わって、もう完全復活は諦めてしまっている。そのため、もはやギャグでそんなことを質問するようになった。さあ、それは藤原さんの意思次第ですよ。先生も先生で笑いながらそう返してくる。またまた。諦めたと言ったが、よく考えると少し違う気がする。右足が動かなくても、周りの人の優しさや理解があるから、問題なく仕事も生活もできる。それを理解できたからこそ、完全復活にこだわらなくなっただけのことだ。不便といえば不便だが、決して不幸ではない。だから、この不自由と目をつむるまで付き合い続けてやろう。みんなが思いやりを持って助け合うことができる社会。どんなハンデがあっても、そのことにストレスを感じない社会。あのカフェのような場所が今後も増えていくよう、インテリアメーカーの仕事を通して貢献していきたい。病院の窓から空を見ながら、俺はそんな風に思うのだった。いかがでしたか？チャンネル登録をしていただくことで、今後の動画の制作の励みになります。また次の動画でお会いしましょう。